行機で酸素マスクが降りてきたら、どのくらい酸素が出ると思う？実はたった15分分しかないんだ。それだけって思うけど、実はそれで十分。酸素マスクが使われるのは、機内の気圧が下がった時、その間に飛行機は9800フィート約3000メートルまで急降下するよう設計されているんだ。だから15分で乗客全員が呼吸できる高度に到達できるってわけ。つまり、あのマスクは短距離ヒーロー、15分であなたを安全に守ってくれる装置なのである。次に飛行機に乗るとき、上から落ちてくるマスクを見たら、15分で助けてくれるって覚えておこう。